ローマンス、宮沢賢治。空がまるっきりバラ色で、そこに一本若いリンゴの木が立っている。ケオルがコール。おや、フクロウが鳴いてるぞ。山の上の電灯から市内のアガーチナーズな照明まで。ケオルもコール。悪いのでしょうか。黒いマントの中に二人は青い雲間を感じ、少年の唇はセルリーの甲、少女の方は爪草の花。ケオルがこう。僕、永久にあなたへ忠説を誓います。